本日の第3試合、神戸第一滝川第二高校の試合、まもなく開始でございます。まず守ります滝川第二高校、ピッチャー佐藤君、キャッチャー森田君、様子でございます。1回の表、神戸第一高校の攻撃は1番
4
代走吉田君。